皆さんおはようございます。キャッツです。以前からぬいぐるみを作ってくれていた視聴者さんがいたのですが、とうとうぬいぐるみが完成したということで連絡をいただきました。これが、全部作ってくれたぬいぐるみなんですけど、ちょっと画像が荒いんで、ちょっとね、細かく見ていきたいと思うんですけども、まず1番がグレトビー、2番がクロくん、3番花黒さん、4番グレ先生、5番花右衛門、6番白、7番花ちゃんファミリーとなっています。僕がいただいてもいいのかなと思ってたんですけども、このぬいぐるみを作ってくれた視聴者さんのアイデアで、欲しい方がいればプレゼント企画にしてはどうでしょうかっていう提案をいただいたので、今回欲しい方がいればプレゼントしたいなと思いまして、ちょっとプレゼント企画の方を考えています。5月の、最終の土日30日31日のどっちかにライブをやる予定なんですけども、その時にライブで抽選で、くじを引いて選びたいと思います。応募者が少なければ別にくじを引く必要はないんですけど、応募者が多い場合はくじで決めたい、ライブで抽選発表したいなと思います。欲しい方いればぜひふるってご応募ください。よろしくお願いします。応募方法なんですが、欲しいぬいぐるみの番号と YouTube アカウント名を書いてメールしてください。その時に名前、住所、電話番号などの個人情報は書かないでください。当選した方だけにお聞きする形となります。応募メールアドレスは概要欄に貼り付けておくのでよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。